あ、言うの忘れてた。道場のマリコです。素肌美人へようこそ。今日はレモングラスのを冬越しさせるための剪定と、あと草マルチ、マルチングですね、をしたいと思います。これはですね、先日収穫してこのくらいの高さになってますが、もうすごく大きかったものです。10度以下になってきたら、もうこれを剪定をして冬越しの準備をします。でもう5度以下になってしまうと、もう根元が枯れてしまうので、その前にするようにしてください。根元からまあ5センチぐらいのところをカットするようにします。なのでもうこういう感じですね。こんな感じで、で揃えていってあげます。で、取った葉っぱはまたレモングラスティーにしたりとか、お料理にも使えますので、取っておいてください。このように、ちゃんと揃えてあげます。で、今から、草マルチ、うちは無農薬、無肥料でやってるので、こちらの雑草を買って、で乾燥させたものを使います。で、しっかり周りにくにくく、レモングラスは寒さに弱いですので、しっかりマルチをしてあげてください。なるだけ厚めに一個一個ですね、一株一株厚めに乗せていってください。この状態ですね。この状態で越冬させます。そうすると次の春から夏にかけてまたすくすくと伸びてきますので、終わり。あ、言うの忘れてた。もう一個いい。こちらは地植えの状態でこういう感じなんですが、もう5度以下が続くような地域ではもう鉢上げしてあげて、ね、根も取ってあげて鉢上げしてあげて、温室か室内で管理しておいてください。じゃないともう根元が枯れてしまって次に咲かなくなるので。次回は こちらのレモングラスを使ってつくねを作りたいと思います。